こんにちは。ちょっと待ってね。暑いからちょっと扇風機をかけます。ちょっと待ってください。よいしょ。こんにちは。あ、年をタコになりたかったけどできなかった、なれなかった、でき損ない、ありがとう。ハチさんこんにちは。こんちゃ何王さん、初見さんありがとうございます。お昼配信は久々ですね。とってもおいしい。森風花ちゃん、え、嬉しい。スピン素敵、あ、え、ありがとう。平日のお昼配信初めて来れたかも。え、嬉しい、ありがとう、来てくれて。スパガの〇〇担当の方のルームはこちらで大丈夫ですか。〇〇は何だ。エンタさん、タコになりたかったけどなれなかった、出来損ない、ありがとう。ラッキー。お昼ご飯を食べた、まだ何も食べてない、ただ今から武骨を食べます。武骨、あっ、バカだ私。一個さ、もう食べようと思って今開けて、おい、あの中に置いといたの。ブーコーツーってやったっけさ、中にせんべい入ってった。ええやばい、袋の中できっと粉が多分袋の中にばらまいちゃった。黄色担当だから黄色いものを飲んでいる。確かに味噌汁、味噌汁これ違うよ。ピーちゃんも手を持っててくれて、持てさせてくれてありがとう。ゆきちゃんを家に呼んでご飯作りたいから好きなもの聞いてきてって言われた。あ、ふうかちゃんね、めっちゃ料理してるよね。ふうかちゃんの得意料理食べたい。あら、ゲリラ配信ですか。あ、そうだ、昨日告知してたんだよね。そっか、ツイッターしないと。その飲み物は何。これね、スタッフさんからいただいたね、なんていうんだっけ、クレンズジュース的な、シェイクじゃないや、なんだっけ、フルーツをミーってミックスするやつ的な、フルーツがそのまま果汁 100%、 マンゴー、パッションフルーツ、リンゴ、バナナ、オレンジ、ライムの果汁 100% のやつです。あら、初見さん、モテを、え、モテてくれた。私モテさせて、今モテちゃったな。これ何をって読むんですか、初見さん。私漢字が疎いんですよ、めちゃめちゃ。楽王って読みますってプロフィールに書いてるわ。エビチューさん、あー、ひなたちゃんわかる、かわいい、ありがとう。好きな料理作ったいなら教えてください、伝えておきます。仕事なら無音で星叩き込んでおきます、ありがとう。よめこ、おいしそう、おいしい。こにたん、持ってさせてくれてありがとう。ラッコーク、かなめ、タコになりたかったけど なれなかった、出来損ない、ありがとう。ウィンクしてあ、ふうかちゃん来た、ありがとう。え、これふうかちゃんかな。マシさんかわいい、ありがとう。周りでスパガにハマる人が増えてきたので見に来ました。あ、知ってる知ってる、その集団私も知ってる
ほんとね、あのね、そうエビチューさんのファンの方々がね、5人くらい、5、6人で集団でいるありがたい、本物です、嬉しい、はじめちゃん、やたくちゅ、あ、やばい、そうだ、ザワカフェの私ツイートするの忘れてた、やば、これ終わったら速攻するね、おはちのもんじゅんすけ、あ、くまじゅんいたいた、そうそう、くまじゅん、こいちゃんやっほーベイビー、真剣なさそう、あ、嘘、じゃあちょっと待ってね、今ハッシュタグスケッチブックに書くわ、またそれ食べてね、食べてる、ザワカフェの画像どうだった、え、まだ見れてない、私さ、聞いて、ちょっと待って、私ね、昨日配信したじゃん、で終わってお風呂入ってもう秒で寝たの、ね、今日朝方起きて、今日交通費かかなきゃ、忘れないように出しとこう、でなんか秒で寝ちゃって、で今日朝方起きて、でぼーっとして、で二度寝してて、いつの間にか、で起きたのが11時48分とか、さっき慌てて顔洗って歯磨いて、今やばいよね、なんかやばい、部骨変なとこに入った、痛い、もうめっちゃギリギリになっちゃった、起きたのほぼ今じゃん、そう、なんか今ほぼ寝起き、グロックさんありがとう、こちゅ、マジ二度寝ってね深いよ、よし、ザワカフェ、ハッシュタグ、あ、エターナルさん、タコになりたかったけど、なれなかった、出来損ない、ありがとう、
二度寝って最後二度寝するとより眠く感じる。そう、今日は4度寝ぐらいしてる。わーいいじゃん。今日二度寝したら仕事始まる時間10分過ぎ。え、大丈夫？めっちゃ書くな、めっちゃ書いた。あ、エターナルさん花束ありがとう。ケタありがとう。はい、ザワカフェ、ハッシュタグザワカフェで、悩んでいること、夏にやりたいこと、言ってみたいセリフを募集します。メールテーマです。ぜひメールテーマこちら3つでございます。分けてツイートしてくれたら嬉しいです。メールの宛先はツイッターでザワカフェ、よろしくお願いします。あ、そう、地震で、そうだ、地震で起きたんだ朝。あれ、幼く見えます。ハノスケバーベキューしたい、わかる。ご飯だけしてきた、ありがとう。悩んでること、なんの声ですごくたくさん、え、なんかごじってる。シャンシャンありがとう。50地震大丈夫だった。え、大丈夫だったみんな。え、結構揺れたよね。本バナナ久しぶりんご、こちら募集しております。で、こちらのザワカフェでは初解禁情報があります。チェキ茶の日時を発表します。夢じゃないよ。本棚から物が落ちてきた。え、やばい、危ない。え、気づいてないのあれ。心の傷が深そうな、悩みっていう新しい感じですか。どういうことだろうか。悩んでることは〇〇です。って感じの書き出しで、ザワカフェつければ良いですか。うん、大丈夫。そう、ザワカフェなのに情報解禁ある。ガチです、これガチのラジオですよ。できちゃった。お試し終わったんすけど、そう、お試しは終わりましたね。そもそもザワカフェって何ですか。金沢ゆうきがラジオを持ちたすぎて勝手にショールームでラジオ機能を使って勝手にガチでラジオ番組風をやってしまったラジオ配信のことなんですけど、そのラジオ配信のタイトルがザワカフェなんですけど、はい、ザワカフェリニューアルするから、ただの、あ、ザワカフェ、今まではザワカフェっていう名前だったけど、ありがたいことにこう FM 富士山でガールズガールガールズガールズガールズレッドゾーンスーパーガールズと夜更かしタイムというラジオ番組で MC を務めさせていただくことが決定したので、ザワカフェも進化しまして、スーパーガールズガールズガールズイエローゾーンザワカフェに名前を変更します。まあ略してザワカフェには変わりないんですけど、でそのラジオっぽくツイッターでメールも募集して、このハッシュタグザワカフェで、悩んでること、夏にやりたいこと、言ってほしいセリフ、何でもこの3つに関してメールを募集しています。めっちゃ略す、そう、めっちゃ略す、めっちゃ長くなったね。そう、いいね。ザワカフェは災難とかの面白コンテンツです。先生、交通情報ありますか。もちろんですよ、ラジオ番組なので交通情報、天気予報ありますよ。ぜひぜひメールを
お待ちしております。メンシロコンテンツってなんだろう。金沢由紀ちゃんの英語力とか漢字力に日々悩んでます。え、悩んでんの？悩む必要ないよ。今日の白い車が楽しみだな。白い車？あ、面白く。今日チリミが大きい気がする。嘘、すっぴんだからかな。ザワカフェはね、30分番組だよ。2月のザワカフェ少し聞き直したけど、え、ね、どこで聞き直したの？30分番組だよ。曲紹介のコーナーで歌ってくれるんですかね。どうでしょうね。聞いてのお楽しみですね。浴衣イベントに参加したい、ツイッターで送ってください。仕事 LINE 読んでください。仕事 LINE やばい、何かやらかしてる私、もしくはあれだな、心当たりはあります。この後作業します。ザワカフェは安田ぽよが公式の YouTube にあげたらいいと思う。楽しみだな。ザワカフェやるからね、今夜皆さん。ザワカフェやるからね。エンタさん、カウントありがとう。今日何時です？18時。ツイッター見なさいよ、純介。久しぶりで緊張しますか？でもね、あれね、緊張してやるもんじゃないからね。なんか普通に喋りたいことパーって喋ればいいからね。今日これこそは読まれないな、ナイスイメール読まれないし、読まれるような内容のメールを送りなさい。18時からよしよし、おっかだも今知ったのかい。ツイッター苦手なんだよ。大嘘じゃん、すぐツイッター書いてんじゃん。今回真面目相談しようかな。全部はメール読めないけどね、ぜひ送ってくださいね。リプ編とかは相手選ばないとか内容選ばないし、どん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 本当に時間との勝負だから、バーって目に入ったものから上から順番に返していくけど、メールなんで内容選ぶんで先に言っときます。人で選ばない、内容で選ぶんで、ここ重要。授業終わった、お疲れ。ちいちゃんツイッター見られてそう。バイト前で聞ける、お、よかった。ザワカフェのメールが一番送りやすさある。ゆきちゃん27やけど不健
うんね、ね、急にどうした。とりあえずゆきちゃんのメールも読んでくれますか。わかりません。コンプラギリギリのメール送りたい。送ってみ。あるしね。そうカフェ開店まだ。ガチの悩みでもいいですか。もちろん。メールツイッターでハッシュタグつけて送ったらいいの。そうだよ。ハッシュタグザワカフェ。で悩んでること、夏にやりたいこと、言ってほしいセリフを募集します。ヘンピピーおはよう。でザワカフェで情報解禁、チェキちゃんの日時を発表します。9の5なんで2本あるんだ。これ9じゃないよ、なんかマーク。昔からこんな書き方、私こうこうこ、こう、なんだ、辻さんの読めないや。ラジオネームはそのままのアカウントの名前になるんですか。そう、そのツイッターの名前。タクシー運転手金座、急いでるんだろう、乗りな。ザワカフェ愛しいセリフ、だからそれをツイッターに書きなさいってば。よし、200個書くぞ。悩むっていう字をできる限り分解したんだと思う。ああ、そういうことか。ツイートに悩み相談とかどれに対するツイートか書いた方がいいやろ。そう、悩んでる、ザワカフェ、ハッシュタグザワカフェ、悩んでることはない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 ですとか、夏にやりたいことはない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 です、言ってほしいセリフは何何何ですみたいな。3つの粉全部送っていい、いいよ。でも過去の経験上分けてツイートしてくれた方が嬉しい。一人200個書いたら日本のトレンドになるだろうな。確かに、いいよ送って。じゅんすけ言ったね、200個送ってきてね。顔が小さいのか手が大きいのか。私ね、手めっちゃちっちゃいんだよね。もうピースとかしたらもう顔が巨大になる。チリの手にツイートした方がいい。あの普通に普通にツイートしてほしい。あのザワカフェで
これカメラ素人かって、これカメラそう、2分半企画と同じ。まあ18時は聞けないんですけどね。聞けなへんのかい、なんでや、聞きなさい。これカメラ、これカメラっていうのね。素人さん、これ何、自分が映ってるよ。これカメラっていうのね。トトロ見たことないんですけどね。18時半までとか俺も聞けない。嘘です、どうにか聞きなさいよ。ではお昼の部はこれにて終了にしたいと思います。一応 CD 即売会中だったんですけど、1枚も飛行機で飛んでいきませんでした。そうです。でもいっぱいもうみんな買ってくれてるからね、嬉しいね。よし、じゃあこれにてお昼の部幕閉じにしたいと思います。この後私は提出物をやり、お昼ご飯を食べします。バイバーイ。初見フォローしてね。分かった、楽王さん。よし、もう一回フリップお願いします。じゃじゃーん。サワカフェ待ってます。ハート2回押すな、怒るぞ。よし、ではではみんなの週バイバイ、遊ばせ。怒られたか、似顔していい、押すな、怒るぞ。バイバーイ。したっけ、次は18時からザワカフェで、バイバーイ。